メジャーリーグでプレイしたことをギリギリ忘れられていそうな選手。ヤブ、神沢、中島博之、してない定期、ただの、ヤブタ、ノリさん、マック鈴木、岩村、西岡、田口、小宮山、ベース山口、桑田、中村マイケル、川上健進、立山、高津、平野はイメージないわ。久則は棚ぼたとはいえ二桁勝ったからな。福森、柏田、藤田、桑田、藤川球児、小林博之、あとは田中健介ぐらいか。筒香、2010年頃ってメジャー行った投手大体 DJ やってね。長谷川茂俊、まあどすこいやな。木田、今までのリスト見る限りは猪木田の圧勝やな。お疲れちゃん。村田徹、和田武史、メジャー行っただけのピッチャー多すぎ。安打製造機矢印一郎、スラッガー矢印大谷翔平、どちらにもなりきれなかった敗北者矢印松井。清原の薬物事件の時に野村隆人が出てきて、そういえばメジャー挑戦してたなって思い出した。筒香の名前出してるやつは健忘症か。アメリカで1年間所属球団なしから再契約勝ち取ったヤブは頑張ってたよな。野村忠志なんとかいう左腕とか柏田だっけとかいうやつ。よし、ここまで小林正秀ないな。中地の HR は忘れられん。ご視聴ありがとうございました。